でこれが、結構お探しの方も多い、ヨカポイカシャツっていう、これもマリメッコです。ヨカポイカっていうフィンランド語で男の子みたいな意味で女性のものを扱っているメーカーだったんですけれども、そういうちょっとメンズライクなものがこれで、こんにちは。文京区湯島でサタデーというヴィンテージの、古着を扱っている店をやっております、今井悟と申します。はい、造語、サタデーっていう、単語の、ちょっとスペルをもじってサーっていうイエスサーのサーっていうのが入っている名前なんですけれども、由来としては僕の下の名前が悟っていうんですけれども、アメリカに、5年ぐらい住んでたことがあって、2007年から12年その時にボストンだったんですけれども、ボストンの古着屋さんで働いていて、ボビーフロムボストンっていうお店だったんですけど、そこの、オーナーがボビーで、その人がつけてくれたニックネームというか、バトルを馴染みのない名前だったんで、こいつサタデーで呼んでいいよっていうところから、その後サタデーって僕のことを呼んでた人がたくさんいるかって言ったらほぼいないんですけれども、それが僕はすごい気に入っていたので、自分のお店に、そのニックネームをつけたかったっていうところですかね。ただそのボビーフロムボストンっていうお店が今もうちょっとお店自体はなくなってしまったんですけれども、70年代ぐらいからやっている老舗で、ヴィンテージディーラーの結構重鎮みたいな人で、そのボビーっていう人がで、そこのお店を見た時にもうなんか概念を変わったというか、こんな店あるんだみたいな感じで、そこで世界が変わったみたいなところで、なんとかしてここの中に潜りたいじゃないですけど、それで通うようになって、ある時なんかやらせてくれないかと、何でもするからみたいな感じで、お金はまずいらないからみたいな感じで、計3年半ぐらい働いて、ちょうど僕がそのやらせてくれみたいな話の時に、ボビーが体を悪くしちゃって、でちょっと車椅子生活みたいになっちゃったんですね。僕がなんて言うんだろう、足となりじゃないですけど、買い付けとかも一緒に行って、そのボストン近郊ももちろんですし、遠いところだとフロリダの方に行ったりとか、あとニューヨーク、ニュージャージーとかか、そういうのも貴重な体験をしたかなっていうところはありますかね。ちょっと、ビザのトラブルがあって、日本に帰ってこなくちゃいけなくなったと。はい、志半ばで、さっきのボビーの話にも戻るかもしれないけど、ボビーはイギリスとかフランスに買い付けも行ってたんですね。そのアメリカにいた時からちょっとヨーロッパ熱もふつふつとボビーの話も聞いたりとかして、すごい心のダメージは負いましたけど、アメリカにはもっといたかったんで当時。ただそれをきっかけに、じゃあちょっとヨーロッパを見聞を広めようじゃないけど、ヨーロッパを回ってみようっていうところで、ヨーロッパを回り始めたっていうところですかね。まずイギリスとかフランスとか、ベルギー、オランダあたりがやっぱヴィンテージの洋服とかだと結構主要な国っていうのもあって、で行くと地図とかでもそうですし、メイドインどことか、ベルギーとか、なんかそう見えるとどうなってんだろうみたいな感じで、行ったことないところはどんどん見たいくなっちゃうんですよね。ヨーロッパ行って、何があるのかなっていう、好奇心と、なんかあったらそういう商売にもつなげられようっていう気持ちはもちろんありましたけどね。ヨーロッパの古着がメインで、あと今は北欧に割とよく行くっていうで、北欧のヴィンテージのものって、家具しかり、そういうセラミック食器だったりとかっていうのは多いんですけど、こういう洋服メインでやっているところはあんまりないんで、そういうところでちょっと面白がって来てくれるお客さんも多いですかね。はい。
入って、基本的にだいたいこっち側がメンズで、こっち側がレディースみたいな感じなんですけれども、メンズからまずご紹介させていただくと、まず靴が置いてあって、でこの中でもこのターバスっていうフィンランドのものはあんまり取り扱っているところは今のところない、基本的なコンセプトとしては、北欧の変わりやすい気候、雨が降ったり降りやすかったりとかっていう、暑かったり寒かったりとっていうところで履きやすい靴、ちょっと撥水性のあるスウェードに、泥よけがついて、街でも歩けるし、アウトドアとか山だったハイキングとかそういうところでも履けるような、スニーカーっていう類かもしれないけど、ちょっとトレッキングシューズみたいな感じですかね。あとはこういう感じで置いてあります。この辺もスウェーデンの綺麗な色の、切り替えが面白い、ライトなジャケットだったりとか、あとはこの辺とかはマリメッコの、ちょっとなんですか、合わせはレディースですけど、男性が着てもちょっとゆとりがあるぐらいな、あとちょっと日本の斑点とかそういう形に通じるようなちょっと直線的な形っていうのも面白いかなっていうところですかね。真ん中畳ですね。でこれが、結構お探しの方も多い、ヨカポイカシャツっていう、ものですね。これもマリメッコです。はい。ヨカポイカっていう、名前がついてるんですけれども、それがフィンランド語で、男の子みたいな、意味で、このシャツが発表されたのが1956年とか、その時って戦後ジェンダーレスみたいな、女性もちょっと男性っぽい格好をするようになってきた時代で、マリメッコってもともとメッコっていうのがワンピースみたいなイメージになるんで、マリちゃんのワンピースっていう名前がついてるぐらいな女性のものを扱っているメーカーだったんですけれども、そういうちょっとメンズライクなものがこれで、それからずっと今までも、女性も男性も同じものが着れるっていうのがこれの特徴、ですね。ヨカポイカシャツ、あとは生地の特徴としては2色をわざと重なるようにプリントして、で重なったところが3色目が出るっていうのが特徴的な、このちょっとブルーっぽいのとこの茶色が重なったところがちょっとさらに濃いブルーと茶色の合わさった色になっているっていうのが特徴。そう、基本的に女性ですね。メンズのものはほとんどないんですけど、だからこそメンズのものを探してる方も多いというか、で僕ももともとはもうマリメッコって女性のものだと思ってフィンランドとかもいたんですけど、向こう行くと、こういうのを着てスケーターとかがスケートしてたりとかして、なんかそういう着方もあるかみたいな感じで、すごいファッション好きみたいな人も着るし、普通のおじいちゃんとかが着てたりとかもするんで、そういうのも可愛いなと思いますし、こういうのも介して僕もなんかこういうことが向こうであったよとか、こういう人がいたよっていうのも伝えたいので、お店もやっているっていう感じですかね。レディースもバッとあって、あとはこういう生地とかも売ってます。マリメッコももともとそういうテキスタイルブランドなんで、洋服とかにもなる前みたいな、それのセカンドハンドみたいな感じですね。あとはこういうワンピース、ブオッコのものとかも割と人気商品ですね。マリメッコは知ってるけどブオッコ知らないみたいな方も結構多くて、ヴィンテージマリメッコの感じをずっとやってるのがブオッコだったりとか、割と、最初の頃ってシンプルな柄だったりとかものが多かったんですけど、今ってちょっともうちょっと花とかそういうイメージの人が多いところで、ヴィンテージのものってこういうものもありますよっていう。この辺はマリメッコのものとかがほとんどで、フィンランド、これもフィンランドミリタリーの、女性のワークウェア、ワークジャケットがあったりとか、もろもろっていう感じです。食器も、フィンランドのものがほとんどで、アラビアだったりとか、だいたいアラビアとかのものが多いですかね。パッと見た感じの、自分の好きなものを集めてはいるんですけど、
アラビアは、陶器メーカー、フィンランド。贅沢なものっていうよりかは日常のものなんですかね。普通に家でも使うし、そういう公共施設とかでも使われるようなものだったりとか、贅沢なものではないっていう感じですか。今がこういう初夏の季節っていうのもあって、こういうアイテムになったんですけれども、一つは、ムーミンキャラクターの帽子。行くとちょこちょこ買い足してしまうものですね。これとか特になんですけど、色とかもあんまりこう普通じゃないっていう言い方もあれですけど、独特な色で形もいいし、あとやっぱ色普通っぽくないというか、日本ではあんまり見かけないこう配色とかだったりとかすると思うんで、最初はやっぱフィンランドイコールムーミンみたいなのが嫌で、ムーミンのものってあえて避けてたんですけど、なんか一周していいなっていうか、普段使いしやすいっていうのが一番ですかね。T シャツもヴィンテージっていうわけじゃないんですけど、こっちが、クラフトビールとピザのお店があって、フィンランドのトゥルクっていう第2の都市というか、ヘルシンキに次ぐ大きさのもともとのキャピタル町があるんですけど、これも割と最近できた、お店なんですけど、そこのオリジナルの T シャツです。住所だったりとかで電話番号とかがついている。北欧が面白いなっていうか、見たことないけどなんかいいものあるなっていう。あと色だったりとか、形もしかりですかね。さっきの配色の話じゃないですけど、ザ・ヨーロッパでもない、これは北欧っぽい感じかもしれないですけど、独特というか、バキッとしたこう赤白とかじゃなく、ちょっと柔らかい中間色じゃないですけど、パキッとしてたらパキッと出てくるんで、この不均一なストライプとかっていうのもちょっと柔らかさとかに通じるっていうのはあるかもしれないですね。はい。